ばい、ちょっと待って全部言っちゃう。やっほー、白猫みやこです。みやんと今日はですね、最近開脚ストレッチとかバレエ系のストレッチをやってないなと思って、たまにあげると絶対そんな感じ開脚とかできないよとか、そういうちょっといろんなコメントがあるので、今日は流行りに乗ってシームレスパンツを買ってみたんですよ。こんな感じ、めっちゃピタッて密着して動きやすいストレッチ素材みたいなんで、これでみんなで開脚できるようになるストレッチをやっていきたいと思います。まあ3つやろうと思うんですけど、1つ目がここのこっちの足にこっちを乗せます。よいしょで乗せた状態でお尻を伸ばすを意識します。横から見るとこんな感じ。まあ、よいしょ。で。反対側もやります。こっちですね。痛い。できる人はちょっとこっちの足を近づけると。より効きます。ここが結構痛い。みやこも痛い。ここが伸びるんですよね。痛った。1分ぐらいが痛いです。どうできた？次は2つ目ですね。片膝を立てて、こっちをここの方がいいかな。伸ばします。90度ぐらい。しっかり伸ばしますね。あんまりでも、無理にやったら危ないかも。これも。最近めっちゃあったかいんだよね。半袖でいいですよ。いい感じ。もう寝かせちゃうとダメらしいです、こっちは。あ、暑い。はい。今のが2つ目でした。できました？はい、では3つ目。最後に紹介するのは、こっちの右足から、こうしゃがんで、こっちの足の指を天井に向けます。で、これで、前に倒す。髪の毛立っちゃうか。足の付け根っていう感じか。ちょっとわかんない、ね。後ろから見るとなんかきつい人はちょっとこうかかとを浮かせてもいいらしい。バキッていった状態で。よいしょ。1分ぐらいかな。大丈夫かな。恥ずかしい。はい、みんなでね、また関節なのかな、柔らかくしたいと思います。あ、さっきより開くようになった。はい、久しぶりの柔軟系でした。バイバーイ。見てくれてありがとう。きついかな。ちょっとこう、これで、こうして、こう、こっちの足を上げたり、こっちの足を上げたり。あ、やばい、ちょっと待って。全部言っちゃう。これはボツや。